はい、ともしょぴです。今日も動画をご覧いただきありがとうございます。まあ引っ越しがですね終わって、まあ、荷物も今だいぶすっきりしてるんですが、一つだけですね、まあ僕自身ドン引きしてるポイントがあるんです。それがですね、まあタイトルにもありますように睡眠事情です。はい、今僕がどうやって寝てるのかっていうことに対して僕自身もドン引きしているっていう、まあいいか悪いか別として、まあ良くはないかな。今までですねトイレ掃除をやったり、その部屋の掃除をやったりとか、あの実際に断捨離するところを見せたりとかいうようなことをしてですね、視聴者の方にドン引きしてもらってるんですけど、最近あんまりドン引きしてもらってないかなというふうに思ったりしたので、自分でもいやこれはどうなのって思ってる睡眠事情をちょっとシェアしたいなというふうに思います。この動画誰得かな、大丈夫かな。ちなみに睡眠っていうのはその人生の3分の1を占めるって言われるぐらい、睡眠のクオリティを上げれば上げるほど人生のクオリティも上がるみたいな感じでビジネスの先輩のなんかはやってるので、僕はですねその先輩たちから睡眠の質にはこだわった方がいいぞと、枕だったりベッドだったり布団だったりそういうのはケチるなというふうに言われてるんですが、今はミニマリズムなライフスタイルをエンジョイして視聴者のあなたとツギャザーしたいので、なので今は本当に適当な感じで寝ちゃってます。あー仕事終わった。いやー今頭使ったからな、ちょっと昼寝しよう。あー仕事終わった。いや気づいたらもう午前1時だよ、もう早く寝なきゃ。おやすみなさーい。いいですね、皆さんのヒエーっていう声が聞こえてますけども、今ですねこれが正直僕のリアル睡眠事情なんですよ。本当はマットレス買う予定なんですけど、ここに引っ越しをしてきて初め1日目はマジで床で寝たんですよ。で床で寝たらつかこのフローリングがですね木じゃないんですよ。木じゃなくてなんか物を落としても傷つかないようなそういう材質を使ってるので、なんかこうギュッて押すと若干へこむんですよね。若干柔らかいんですけど、1日目はですねもう疲れが全然取れなかったです。でもいいマットレスがですねあんまなんか見つかんないんですよね。まだコンパクトになる、これがですね僕の求めてるマットレスなんですよ。はい、コンパクトなのでもうそこら辺のタンスとかにスポッてはまっちゃうような感じのやつを今探してるんですけど、あんまないんですよね。なので、どうしようかなと、でもそれまでには寝ないといけないのでどうしようかなと探してた時に、あったと、あるじゃないかと。でもこれ本当はちょいちょいですねトレーニング用に使ってたりするので、まあこれで寝ないと思ってたんですけども、これしかないんで限りある資源を有効活用した結果ですね、今みたいな睡眠事情になったと、はい、いうことですね。意外とですねヨガマットって優秀で、そんなに痛くないんですよね。まあ痛くなきゃいいのかって話なんですけど、床から比べたらの話ですけど意外と快適だなっていう感じですね。はい、まあでもこれを一生続ける気はありません。はい、これぐらいのサイズになってくれるようなマットレスを今探してます。はい、いかがだったでしょうか。まあ普通にドン引きですよね。はい。僕自身引いてますもん、これで寝るのみたいな。まあでもおかげでこういったのもさっきのもどかしちゃえばもう何にもないですもんね。ミニマリストはコンパクトさも重要なんだってことがまあ伝わればいいかなと思いました。はい、
ということで、まあ、今回ですね、参考になりました。面白かったです。それでしたら、ぜひぜひグッドボタンとチャンネル登録ボタンをカチッと押していただければ大変嬉しく思います。はい、ということで、今回も動画をご覧いただきありがとうございました。